はい、今私はどこにいるかというと香川県の観音寺市にいます。観音寺市ということで、今日は、愛媛県の四国中央市から移動してきました。四国中央市ということで、平成大合併で合併し新しくできた都市ということで、なかなか名前を知らない方もいらっしゃるかな。で、もともと旧、伊予三島市ですね。伊予三島市とか、あとは川之江市ですね。で、私が泊まったところは川之江市、川之江駅の近くのホテル泊まったんですけど、そこから移動してきました。観音寺ということで、だいたい距離でいうと15キロか20キロないぐらいですね。はい、本当近いところです。それぞれが、まあ、県境にある都市なので、隣同士になるんですけど、観音寺ですね。で、観音寺というと善光寺なんかもそうなんですけど、四国88箇所で巡るお寺が、あったりしますね。弘法大師ということで、空海、真言宗のお寺ということで、あって、観音寺ってこう、まあ、読むんです。観音寺というお寺があるんですね。まあ、その観音寺も訪れるべき名所かなと思うところです。で、今日は、その四国中央市が、紙で有名ですよ、製紙業で有名なんですけど、そこのとこ大王製紙をはじめ、大王製紙だけじゃなくていろんな会社があるんですけどね。で、ティッシュペーパーとかトイレットペーパーとかもいろんな紙をもう作ったりしててということで、すごいなと思うんですけど、そこから、移動してきました。で、紙の町、今日雨だったんです、朝から。で、今さっきやんだ感じかなって感じがするんですけど、紙の町資料館に行って、その歴史を学んできてですね。で、そこから、車で移動してきて、雨降ってなければ、ちょっと他のとこ行きたかったんですけど、明日ちょっと行く予定なんですけど、雨降ってるのでちょっと屋外がね、なかなか左遷も厳しいと思ったので、なんか屋内施設探してたら、世界の、紙幣、世界のコイン館か、ってなって、それが日本の昔のからの、金貨とかね、銀貨とかありますよ、世界とかのね、小判か、小判とかね、日本にと小判とかあったり、そういったところが展示されて、なかなか面白かったです。そして大平正芳総理、もう今亡くなってからもう44年ぐらい経つのかな、大平正芳総理が、が生まれたところ、この観音寺がね、で隣かな、近くなんですけど、で、そこのところでということで、香川県で初めて総理大臣を輩出した、ということで、まあ、それ以来一人しか、今大平さんだけなんですけどね。でも考えるとやっぱりその47都府県あって、全く総理大臣を出してない県も結構ある中で、一人出すってのはすごいなって感じがするんですよね。菅さんが総理になられた時は秋田県が盛り上がってたと同じような感じなんですけど、でその大平さんの記念館に行ってきて、ちょうど、世界のコイン館のところにあって、なかなか良かったです。はい、で、四国に関しては去年来れてなかったので、一昨年結構何回も来ていて、で香川は毎回のように行っててね。で香川県でもう大体面積でいうと小さい県、狭い県ですね、小さい県なので、ただ非常に回りやすいです。で大体名所行きましたね。高松行って、高松のお城とか栗林公園行ったりして、でうどん屋さんもはしごしていきましたし、であとは琴平町、コンピラさんですね、行って、で丸亀城、丸亀のお城、現存十二天守行き、で境出のあたりで、ね、瀬戸大橋とか見たりとか、東山海の、隣美術館だったかな、やっていって、で宇多津のあたり泊まったりしてですね、で大体行けてますね。ただあそこのところか通るだけで言うと、あそこの高松から徳島に抜けるところが通るだけなのかなと、あなたもちょっと行ってみたいと思ってるんですけど、今回、まあ、観音寺に関しては、初めてということでね、四国中央市も初めてだった、通ることあったんですよね。なので、まあ、今回ちょっと行ったことないところということで、来てます。ゴールデンウィークが今ね、まあ、10連休の方もいらっしゃれば、間ちょっと、ね、出勤しないといけないって方いらっしゃると思うんですけど、その中で、まあ、ゴールデンウィークということで、まあ、観音寺のあたりは、まあ、観音寺とかね、あります。まあ、結構有名だから人来るとは思うんだけど、まあ、穴場のところもあります。昨日行ったところなんかも結構穴場だったんですけど、とにかくね、おすすめできる。結構私はこの香川県、讃岐の国、旧国名でね、うどん県ということで、すごく好きな、県です。はい。で、今回は、題名でちょっと入れさせていただいた、埼玉県川口市でベトナム人男性が死亡ということで、不法残留の容疑者事件に関与かということですね。クルド人に関して、まあ、川口とか蕨ですごく有名ですよね。今かなりの社会問題になってます。来月、まあ、今日5月の1日ですから、来月から、
改正入管法が施行されます。それによってね、少しマシになってくるのかなと思うんですけど、このクルド人の問題だけではありません。川口っていうと、どうしても、ここ最近はクルド人の問題がね、かなり取り沙汰されてるんだけど、実際のところ、他にも外国人がいて、もともと中国人、繁華街の動画出してますけど、中国の系のお店結構増えてってね、対させていただいたんですけど、あと韓国とか、あとはベトナム人も多いんですね。ベトナム人もね。SNS で交流してる、建設会社の社長の方、女性の方なんですけど、仕事で川口まで行って、そこでちょっと短期間でアパートを借りて住んでたらしいですね。そしたら、ベトナム人が結構騒いでて、すごくうるさくて大変だったとか言ってたんですけど、このベトナム人の問題ということで、不法滞在しているベトナム人が非常に多いんです。で、これが犯罪を犯していて、今、警察関係ですね、警察庁、各都道府県警、東京だったら警視庁、他の道県警とか府警とか、あとは県警ですね、がいろいろと、大変なみたいなんですよね。で、まず何が起こったかっていうと、このベトナム人の事件っていうのは数多く起こってるんでね、毎日のように起こってます。で、今回の件に関しては、4月の29日夜に、埼玉県川口市朝日6のマンション4階の階段踊り場付近で血を流して倒れている男性が見つかったということです。男性は搬送先の病院で死亡が確認されました。県警によると、死亡したのはこのマンションに住む土木作業員のズオン・リゴさん、33歳、ベトナム国籍ということで、死亡解剖の結果、死因は複数箇所を刃物で刺されたことによる失血と、判明しました。県警によると、29日午後9時ごろ、マンションの敷地内で外国人数人がナイフを持って騒いでいるとの、110番があり、警察官が倒れていたズオンさんを見つけました。県警は殺人事件として捜査し、目撃者の証言や防犯カメラ映像などから3日午後5時ごろ、事件に関与した可能性があるベトナム国籍の30代男性を発見し、出入国管理法違反、法残留ですね、容疑で逮捕しました。殺人事件について事情を知っていると見て調べているということです。このベトナム人による事件、そしてベトナム人同士が、殺し合うとかね、傷害、殴るとか、そういった喧嘩っていうのは数多く起こっていて、日本人がもちろんベトナム人殺される事例もあるんだけど、やっぱそれ以上多いのがベトナム人同士がやっぱりこう揉めるっていう事件が多いなって感じがします。そしてベトナム人がやる犯罪としては窃盗系ですね。やっぱり万引きが数多くやってます。それを裏で売ったりとかしてるし、一時話題となってた北関東とかでも家畜が盗まれる事件、果実ね、果物が盗まれる事件なんかありました。山梨はブドウとか桃とか、あとリンゴ、青森はリンゴですね。最近は銅線が盗まれる、これも日本人も関与していることもあれば、ベトナム人とか、他の国の人々もね、不良外国人も関与していることあるんですけど、とにかくこの日本という国、私は思うんですね、世界の半分ほど回ってきましたし、ベトナムには仕事で駐在してたので、思うんですけど、やっぱりこの日本のこの平和な国、日本、今でこそもちろん治安は悪化してきてはいるんですけど、それでも日本が悪化していれば世界もコロナ禍で悪化してたあるのもあるんですけど、とにかくこの日本国という、日本の国の治安を乱す行為、これ許しはならないかなと思うところです。で、今回の犯人に関しては、いわゆる不法残留ですね、不法滞在しているこれ犯罪者ですから、ここのところに関して、この不法滞在している外国人というのは数多くいるんですね。なので、ここに関してはしっかりと力を入れていかないといけないし、やはり地域、皆さんがね、しっかりとやっぱり力を合わせていくってことが重要じゃないかなと思うんです。やはり怪しい外国人がいたら、しっかりとこれは通報する、そして警察が動いて、警察も外国人だからって弱腰になってはこれダメだと思うんですね。で、動いていって、そしてしっかりと、強制送還、これはしていくべきじゃないかなと思うんです。これは不法滞在とかはダメですからね。なので、今回、見つかこの事件によって見つかったわけだけど、地下に潜っている不法滞在の外国人、これベトナム人だけじゃなくて他の外国人もそうなんですけど、いるので、しっかりとしていかないといけないかなと思うところです。なので、警察任せだけではなかなか難しいものもあるんで、だから皆さん、一般の、方々が、市民の方々、市町村民ですね、区民、の方々が、やっぱり協力していくべきじゃないかなと思うんですね。なので、怪しい外国人いたら、しっかりと警察に通報していくっていうのも、これ重要かなと思う。そこで実際、不法滞在の外国人だったりしてますからね。
そういったところ本来であれば懸賞金とかね、もらえるようにしていかないといけないし、そこに関してはやっていくべきじゃないかなと思うところです。ということで、まあ、本当にこのベトナム人による、事件ですね、数多く起こってます。だから私は思うんです、まあ、少子高齢化で、まあ、人が足りない中で非常に企業としても大変なんですね。だから会社やられている方、この視聴者の方結構いらっしゃって、なかなか人を募集しても集まらないから外国人を雇うというね、あるわけですね。なので、あるんですけど、やっぱり私はこのベトナム人、実際住んでてね、私自身もベトナム駐在してベトナム人と一緒に働いてたので、私が仲良くしてるベトナム人はみんないい子たちですよ。ただやはり悪いベトナム人も数多く見てきたし、実際、1年ぐらい前にベトナムを訪れた時も、ね、改造メーターとかいろいろと怪しいベトナム人もいてね、あるので、やっぱり、しっかりと、受け入れに関しても、受け入れる、国に関して、ね、あまりにも犯罪をだったら、やっぱりそこのところを控えていくようにしていかないといけないかなと思うところでございます。ちょうど昨日四国中央市で夜景が綺麗に見えるところ行ったんですけど、ベトナム人がいて、で、まあ、顔見てわかりますね、言葉でもわかるんですけど、そしたらなんかドローン飛ばしてたんですよ、その四国中央市だから、そこの景色綺麗に見えるところで、市街地をダメなんですよね。で俺注意してやったんですよね。そういったところもやっぱり守れないかったりするので、そして例えばアパート住んでれば、もうものすごい音楽流して爆音でバカ騒ぎして周りの迷惑になることを、ね、気にかけない、そういったところもあって、結構地域の方々とかね、近く住んでいる方いらっしゃったら分かると思うんですけど、とにかくここに関してはまたしっかりしていかないといけないかなと思うところでございます。不法残留、不法滞在、外国人、これは強制送還していかないといけない、と思います。とにかく、まあ、クルド人の問題に関しては、来月から、改正入管法が施行されますので、まあ、少しは変わってくるかなと思うし、より一層ここに関しては厳しくしていく、警察、現場が動きやすくして、検察も含めてね、やりやすい風にしていくべきかなと思うところでございます。ということで、ベトナムに関してはまあ1年ぐらい前久々に行ってますけど、また訪れたいと思ってます。現実力動画でも出していきたいと思ってますので、ぜひ楽しみにしていただければと思います。ということで、今四国香川ということで、久々ですけどうどんとか食べてね、いい県ですよね、ぜひ訪れていただきたいなと思うところです。